はあ。なんちゃって。何を考えている？へへへへ。ここの禅王様にも聞くかな、これ。お風呂で呼んでいます。友達になって何すりゃいいんだ？遊ぼうよ。いいけど、それだけでオラを呼んだんか？悪いかな？めっそうもございません。この悟空は禅王様のお友達になることができ、この上ない幸せをかみし。はあ！何が言いたいの、孫悟空くん。悟空だけでいいぞ。悟空？じゃあ僕のことはどう呼んでくれる？そうだな。お父さん。お父さん、いいね。じゃあ何して遊ぶ？悪い、オラさ今忙しいんだ。それが済んだら遊んでやっから、ちょっと待っててくれねえかな。口の利き方に気をつけ。じゃあそれが終わったら遊んでくれる？あ、なんだったらオラよりもっといい友達になれそうなやつ連れてきてやっぞ。ほんと？任しとけ。じゃあ約束ね。この前やったあれ、約束の印にもう一遍やろうよ。あれ？ああ、あれか。そう、これ面白いよね。他のみんなはできないんだよ。簡単なんだけどな。こういうのもっと知りたいのね。確かにここは退屈そうだもんな。そのうち地球にも遊びに来りゃいいさ。やったー。じゃあこれあげる。なんだこれ？このボタンを押せばすぐに僕が行くよ。お風呂で今押しても呼んでいます。意味ないよ。僕はここにいるんだから。あ、そっか。もらっとくぞ。友達のこと約束だよ。あ、じゃあな。またね、悟空。おう。